皆さんどうもこんにちは、ヒカクです。本日は2月17日からやってくる週間 FP 予想をやっていきたいなと思っております。毎週月曜日一番楽しみな時間がやってまいりました。いつも皆さん本当にコメントがよくありがとうございます。まあ、毎回言ってますけど、この FP 予想はですね、コメント含めて盛り上がれるのがすごくいいなと思ってて、前回もですね、こんな感じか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 たくさんコメントいただきましたので、今日もぜひコメントよろしくお願いいたします。ということで、まずはですね、先週の復習からしていきたいなと思うんですけど、皆さん拍手と高評価の準備はよろしいでしょうか。メッシ、アルバ、パウトーレス、アセンシオ、ミリク、ジルーと、なんと上の段全員正解したんですよね。でさらにですね、ヨナタンターンも加えて7名正解することができました。ありがとうございます。まあ、ラッキーセブンと幸せな気持ちにもなりましたし、このビッグウェブ乗るしかないぜ。ということで、切り替えてですね、今週の予想やっていきたいなと思うんですけど、まずはメインパートナーの確認からしていきましょう。ユベントス、アタランタと1対1の痛み分け。いや、アタランタ側ですけど、あのマリノフスキのゴールやばすぎましたよね。ぜひ皆さん、あのゴールだけでも動画見ていただきたいですよね。で、バイエルンは、ボーフム相手に2対4の敗戦。バルセロナ、ルーク・デヨングの劇的同点弾でエスパニョルと2対2の同点。そしてユナイテッドもサウサンプトン相手に引き分けということで、なんとですね、メインパートナー4クラブが未勝利とかなり珍しい試合結果になってるんですよね。まあ、なので今までだったらね、まあ、メインパートナーのマンチェスターユナイテッドからこの選手が来そうとかかっこよく予想できたんですけど、それができないので、今週はとにかく予想が難しくなってますね。っていうね、ちょっとあの FP 予想士としてあるまじき保険をかけておきながら、ポジション別の予想をやっていきましょう。はい、まずはですね、フォワードのラインナップになるんですけど、フォワードはですね、今週活躍した選手がかなり多かったので、超大混戦、まさに大怪獣バトルになってますね。そんな中での一発目、アヤックスのアルル。現実ではハラーって呼ばれることが多いと思うんですけど、3ゴール1アシストの評価点10、大混戦の中でもアルルはさすがに F 格だと思ってますね。でね、このアルル能力めちゃめちゃいいんですよ。まあ、僕結構使ってるので、僕の動画見てくれてる人は結構わかると思うんですけど、ワンパスルパ持ちのポストプレイヤーで、能力も全体的に優秀なんですよ。まあ、中型アップデートで逆足も両方33になってるみたいなので、今回 FP 来たら絶対やばいと思いますね。なので能力的にもすごく期待できる選手になりますね。で、2人目がですね、ブレストからオノラ。5対1で解消する中、2ゴール1アシストの大活躍と、無難にですね FP 初登場してきそうですよね。で、3人目来ました。ノリッチ戦でハットトリックのスターリング。最後はですね、1回 PK を外してしまったんですけど、それを押し込みきっちり3得点。で、2点目がヘディングで、おそらく両足で決めてると思いますので、頭と両足パーフェクトハットトリックだと思いますし、リーグ戦10ゴールにも乗せてますので、久しぶりの登場可能性かなり高いんじゃないかなと思います。ただですね、ちょっと不安要素で言うと、12月の中型アップデートで能力は下がっちゃってますので、ここは残念なところではありますかね。まあでも強化度でね、あのコナミさんならうまくカバーしてくれると思いますので大丈夫でしょう。はい、最後はですね、エスパニョールからデトマス。バルセロナとの激戦は2対2の引き分けに終わったんですけど、全得点に絡む1ゴール1アシストの活躍。この試合のですね、マンオブザマッチも獲得してますので、こちらも初登場の可能性結構高いと思ってますね。まあ、てな感じで、あのピックアップ4名選んでみて、まあ、特にですね、アレルとスターリングは来そうですけど、他はですね、期待枠含めて誰が来てもおかしくないと思ってますね。で、期待枠の中で言うと、エバートンのゴードンとかね、まあ、あのね、ゴールはね、リシャルリソンのゴールなんじゃないかみたいのもありますけど、まあ、1ゴール1アシストして評価点もすごく高かったので、期待枠の中で言うと一番可能性高いんじゃないかなと思ってますね。ということで、次はミッドフィルダー行きましょう。はい、ミッドフィルダーはですね、こんなラインナップになっていて、ちょっと最初に触れていいですか？いや、ビルツ来てほしいね。いや、今節も1ゴール1アシストの活躍で、週間 FP 来てもおかしくないレベルの活躍していて、間違いなくライブアップデートは A だと思うんですけど、ちょっとスパン短すぎるかな。おそらく前回登場から1ヶ月経ってないと思いますので、っていうところから厳しいとは思うんですけど、まあ、当てられなかった僕としてはもう一回来てほしいって気持ちが溢れちゃいましたので、はい、あの、期待枠なんですけど、いきなり触れてしまいました。っていうのは置いといて、ピックアップ3名見ていきましょう。まずはミッドフィルダーだと F 角はベティスのフェキルかな。アレルと同じく評価点10の2ゴール。1点差に迫られる中、直接フリーキックすごすぎましたよね。はい、プレースキックカーブあたりがトップ強化されて登場する未来がバチバチに見えてますね。で、こちらがですね、フェキル1回だけ来た時の FP の能力値になるんですけど、圧倒的なドリブル能力に加えて、スピードとフィジカル両方高い2列目からの飛び出しになるので、かなり良さげな能力値になってますよね。まあ、フェキールだけにね、あの、週刊
間 FP になったらさらに期待できる。で、2人目がですね、ラツィオのザッカーニ。ボローニャ戦で2ゴールマンオブザマッチの活躍。2点目の流れるようなパスワークからのゴール気持ちよすぎましたね。ザッカーニに関しては FP 未登場で、通常能力値はこんな形になりますね。ダブルタッチ、スルーパス持ちの2列目とスキルは優秀で、まあ能力がね、爆上がりしてくれれば結構面白いステータスになってくるかなとは思ってますね。で、最後はエラスベローナからタメズ。ウディネーゼ戦での1ゴール1アシストを評価してピックアップさせていただきました。ただこの枠はですね、ブラガのオルタなんかもめちゃくちゃ迷いましたし、いやー本当に今週は予想難しいなって思ってますね。で、まあ期待枠で言うと、まあビルツはもちろんですね、アトレティコのコレアかな。まあアトレティコはですね、別の選手をピックアップしたので期待枠止まりにはしたんですけど、2ゴールしてますので、コレアに関してもワンチャン期待できるかなとは思ってますね。ということで次はディフェンダー行きましょう。はい、ディフェンダーはですね、ピックアップ3名になるんですけど、まずはブライトンからウェブスターですね。まあ、ディフェンダーの中だと一番選出可能性高いんじゃないかなと思ってるんですけど、試合終盤にですね、勝利を決定づけるゴール、試合もですね、無失点に抑えてますので、完璧な勝利に貢献してましたね。で、2人目がですね、割と登場したら熱いと思うんですけど、ニューカッスルに移籍したトリッピアですね。アストンビラ相手にトリッピアの決勝ゴールで勝利。いや、ノッサ、フリーキックやばすぎなかったっすか？いや、もうガチガチに対策されてる中、ものすごいところ通しての直接フリーキックでしたから、ぜひこちらも映像を見ていただきたいですし、なんかインパクトのあるゴール見せられた後だと来てほしいなって気持ちになりますよね。ちなみにですね、直近の FP はこんな感じで、まあフィジカルがですねちょっと気になりますけど、全体的に安定した能力値ですし、中型アップデートでですね、フィジカルやディフェンス能力若干強化されてますので、今回登場したら過去最強にかなり期待できるんじゃないかなとは思ってますね。で、最後のピックアップ、ここもねめちゃくちゃ迷ったんですけど、アトレティコのエルモソを選ばせていただきました。まあベウケマもですねありえるかなと思ったんですけど、まあ通常白玉ということで、まあどうかなとかいろいろ悩んで、途中出場で1ゴールアトレティコを劇的勝利に導いたエルモソピックアップさせていただきました。でね、エルモソシンプルに能力めっちゃ魅力的なんですよね。センターバックとしては最速クラスのスピードを持ちながら、サイドバックもできますので、正直めちゃめちゃ欲しい。活躍としてはね、途中出場で1ゴール決勝点になりますので、まあ全然来てもおかしくないんじゃないかなとは思ってますね。はい、ということで最後はゴールキーパーの予想いきましょう。最後ゴールキーパーこんなリストになるんですけど、まあ順当にいけばウルブズのサーがめちゃめちゃセーブしてますし、トッテナム戦無失点に抑えてますので、筆頭候補にはなるんですけど、こちらも最近出たばっかりなのでおそらく厳しいと思うんですよね。まあそうなるとビジャレアルのルンリか、それかリバプールのアリソンになると思っていて、まあルンリもね、レアルマドリード相手に好セーブ連発だったんですけど、まあ引き分けだし、先週パウトーレスもね、ビジャレアルから来てますので、そのあたりも考慮するとアリソンになるんじゃないかなとは思ってるんですよね。まあ実際アリソンめちゃくちゃすごかったですし、実はバーンリーにね枠内シュート数は負けてるんですよね。はい、そんな状況でも無失点に抑えてますので、今週はアリソンで間違いないでしょう。対戦よろしくお願いします。ということで、今週の FP 予想以上で終わっていきたいなと思います。皆さんの予想もぜひぜひコメント欄に書いていただいて、盛り上がって木曜日を迎えていきましょう。今日もコメントご意見ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。